押し合いになるが、コラケン出る、左の押し合いった、コラケン出る、上手投げはどうだ。北海道発牛乳パックで紙相撲、2019年3月4月場所。これより音が大きかったですね。これより幕下トーナメント準決勝の取り組みであります。加賀丸に金木札幌山、東方加賀丸、石川県出身石川部屋、西方金木札幌山、札幌市出身ハッサム部屋。幕下トーナメント準決勝の取り組みであります。牛乳パックでか水も実況中継です。なぜボーカル仕様になってたのかがわからないんですけどね。このミキサーが今ボーカル仕様になってましたね。歌歌えってなってるですね。カバンの中入ってると動くんでしょうね、やっぱりね。すごいボーカル仕様でしたよ、ね、だいぶ前面に行きますもん。音がそうですね。カバンの中で暴れるとね、ミキサーもずれます。つまみがね、おつまみの方がね。びっくりしました今。皆さんもびっくりしたかもしれませんね。申し訳ありませんでした。牛乳パックでか水も実況中継です。幕下トーナメント7日目の取り組みはこの一番のみです。準決勝の取り組みからお送りしてまいります。実況私山田大輔、そして解説行司叩き役は海坊主でお送りします。準決勝を迎えましたこの幕下トーナメント、今日はこの一番のみです。館内も声いただいてましたね。そういえば松崎さんありがとうございます。と前はあの委員会中継の元ネタ見ていますっていうねいただいてました。ありがとうございます。あれはねトーナメントの時のかな。で作成力士今日持ってきてます。後ほどですかね、そうですね、紹介をさせていただきます、はい、あ新元号のことにも新元号が令和になりましたね。あ決まりましたね。ありがとうございます、ね、これ多分後ほどね何かの形で出てくるかもしれないですね。話がねまた ね。さあ準決勝、加賀丸と金木札幌山、こちらは幕内経験者同士の準決勝になりました。制限時間いっぱいです。よしみやって今日のねぶつかりました。さあ押し合いになってのれ潜っていったか加賀丸のれ押し込んでいきました。加賀丸が出るのれはけ加賀丸押し出し加賀丸の勝ち。ただいまの決まり手は押し出して加賀丸の勝ち。加賀丸が幕下のトーナメント決勝進出を決めています。敗れた金木札幌山、敗れはしましたがここまで勝ち残ったのは見事です。来場所十両に返り咲きということになります。幕下トーナメントは今日はこの一番のみでありました。今日は北海道札幌少し春らしい日差しも届いています。基本ルールを先に説明しましょう。身長 6.5cm、 片足の長さ 2.7cm まで、四股縄地域にちなんだもの、地名や特産物の名前などを含めていただいています。年齢の概念もある牛乳パックで紙相撲です。ね、あの力士送っていただいた方もおりますが、ね、それこそ新しい元号のね、令和元年最初の新弟子ってことにもそうなりますね。なりますしね、うん、
エントリーお待ちしています。5月からの、まあ、そういうね、あの新しい言語に合わせて力士送るっていうのもいいんじゃないでしょうか ね、 そうですね、エントリーするっていうのもいいんじゃないでしょうかね、ぜひお待ちしております。個人もちろんですけど、グループ単位でのご参加もお待ちしております。さあ取り組みを進めてまいりますが、一つその前にテロップがありますね。出ないかな。はい、牛乳パックで紙相撲はご覧のように各地の交流会あるいは大会も開催しています。全国各地にお伺いしています。そこで作られた力士が集っている牛乳パックで紙相撲です。これより重量の取り組みであります。押山小森にファイヤー西区、東方押山小森、東重量7枚目、熊本県出身西原村部屋、西方ファイヤー西区、西重量6枚目、愛知県出身愛知部屋。これより重量の取り組みであります。重量の取り組みです。新元号を迎えて5月の牛乳パックで紙相撲というのは、まあそれに合わせてでもないんですけれども、まあ、偶然にもちょうど牛乳パックで紙相撲は10周年にあたる月でもあります。2009年の5月にスタートした牛乳パックで紙相撲は10周年記念企画というのもいくつかスタートしてまいります。徐々に情報もね、お出ししてまいりますのでね、今日は少ししか出ないと思うんですけど、来週はある程度何かしら決まったものも、千秋楽の中継の中でお伝えする予定となっています。館内のアナウンスなども届いているようです。ありがとうございます。ありがとうございます。押山小森1勝3敗、ファイヤー西区は2勝1敗。ファイヤー西区は勝ち越しをかけてという相撲です。制限時間いっぱい、よしみやっていきゃい、投げぶつかりました、投げ投げを打っていきますが、両者押し込んでいくのはファイヤー西区、投げ前に出るのはファイヤー、浴びせ倒し、逆転押山小森の勝ち。ただいまの決まり手は浴びせ倒し、浴びせ倒して押山小森の勝ち、逆転でした。もう なんでしょうね、本当になんか押し倒したみたいな感じになりましたね。腕から思い切りファイヤー西区の肩を掴んでみたいな感じになりましたね。押山小森勝って2勝3敗で5番相撲を取り終えました。今場所の相撲を取り終えています。敗れたファイヤー西区は2勝2敗、勝ち越しをかけて千秋楽の取り組みということになります。ウリスウジラに名古屋川名古屋山、東方ウリスウジラ、東重量5枚目、岐阜県出身ウェルコミュニティ飛騨部屋、西方名古屋川名古屋山、東重量6枚目、愛知県出身愛知部屋。ウリスウジラ3勝1敗、すでに勝ち越しを決めています。名古屋川名古屋山は1勝2敗です。新十両、こちらはもう負けられないという状況です。制限時間いっぱい、よしみやっていきゃい、投げぶつかりました、突っ張り合いです。投げ打っていたのはウリスウジラ、そして押し込んでいく、押し投げ打ちながら押し込んでいきます。ウリスウジラ押し出し、ウリスウジラの勝ち。ただいまの決まり手は押し出し、押し出してウリスウジラの勝ち。ウリスウジラが勝って4勝目を挙げています。今場所いいですね。そうですね、4勝1敗でこれ十両の優勝戦線も踏みとどまったという格好です。現在1敗で複数の力士が並んでいます。名古屋川名古屋山は敗れて1勝3敗、新十両残念ながら今場所負け越し、来場所は幕下トーナメントからスタートとなります。江ノ電丸に北春日部九之助2号、東方江ノ電丸、東重量2枚目、
神奈川県出身神奈川部屋、西方北春日部九之助2号東十両4枚目、埼玉県出身春日部部屋。十両の相撲、江ノ電丸は0勝3敗、北春日部九之助2号も0勝3敗、両者負け越しが決まっています。江ノ電丸はこれ今日負けると休場ですか。うーん、4連敗で休場ですね。なんとか食い止めたいですね。そうですねまあこれどちらにしても来場所はもう幕下トーナメント行きとはなるんですけど、休場となってしまうとね、次回以降休場できなくなっちゃいますからね。そうですね、またね1年間できなくなってしまいます。制限時間いっぱいです。よしみやって今日は長根ぶつかりました。長根長根試合です。長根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 投票機は長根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 残せの電丸長根残している長根長根残している両者投票機は長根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 さあ長根どちらも長根タワラニャシが勝っている状況。長根長根よい吐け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 。さあどっちが出るか、さあどっちが残すか。長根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 。やばい相撲になって江ノ電丸が残っています。江ノ電丸の勝ち、執念の白星。ただいまの決まり手は寄り切り、寄り切って江ノ電丸の勝ち。いや多分ね、向こう上面のカメラではの出てると思うんですけど、本当にね、あの徳田原と田原の間から江ノ電丸の左足すごい出そうだったんですよ。すごい出そうだったところをなんとなく残ってるの見えますよ。逆に上に乗っかって耐えたんですね。田原の上ですか。そうですね、間から足が出そうなところを上に乗っかってちょっと回避しつつ、ちょっともう本当に激だったんですけど耐えて、なんとかもう右手でグイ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 押してっていうところでしたね。 1ミリ以下のもう本当そうですね、スルスルですね、これはスルスルですね。もうあのこっちのお客さんとかも食い入るようにこう覗いてますね覗いてますもんね。お客さんも覗き込んでましたからね今こここういうあの大相撲を砂かぶり席で見てる人いますもんね、こうやって大丈夫かみたいな江ノ電丸勝ってこれで休場回避です。1勝3敗、敗れて北春日部九之助2号は4連敗です。桜地バッタに備前長船、東方桜地バッタ東十両筆頭、鹿児島県出身鹿児島部屋、西方備前長船西十両3枚目、岡山県出身岡山部屋。十両最後の一番であります。これで江ノ電丸も8日目も出れるんですね。ねえ松竹さん、確かにこれねカメラではねまるで出てるように見えたかもしれないんですけれども浮いてましたね。足が本当にスレスレでついてなかったんですよね。そうですね、確かにカメラではね重なって上から見る感じになるんで ね下の方見えないんですけどね。そうですね、浮いてるかどうかまでは見えないんですが、浮いていたということであります。桜地バッタ1勝2敗、備前長船1勝3敗です。十両最後の一番、このあと十両もう一人愛知ヨントルルちゃんは幕内で相撲を取ります。優勝先生のことは後ほどお伝えします。制限時間いっぱいです。両親やって今日は流れぶつかりました。押し合いを浴びせていくのは桜地バッタですが残しています、残しています。叩いていくのは備前長船ですが、土俵際押し出しました。桜地バッタの勝ち。これも土俵際でした。ただいまの決まり手は押し出し、押し出して桜地バッタの勝ち。桜地バッタもよく残しました。そうですね、あそこで懐でこう刺さったみたいな感じになりましたね。そうですね、はい、勝ったのは桜地バッタ2勝2敗、備前長船敗れて1勝4敗で、5番相撲を取り終えています。さあ優勝争い、十両の優勝争い、ちょっと待ちくださいね。はい、これでこれが今日始まる段階なんですが、ウリスウジラ勝ってファイヤー西区が敗れたのでこれは一歩越
包帯いっぱいで、これが5人ですか。おお、並んでいるという状況、全勝はいません。これはだから複数のこれね、3人以上の優勝決定戦の可能性が出てきます ね、こうなる。ウィスージラもいっぱいを守って、4勝1敗なので、重量のこれ優勝決定戦進出を決めたということになりますね。ウィスージラは、いや本当今場所いいですよね。自ら進んで相撲を取れてますから ね、今までで、まあ、重量何度か挑戦はしてたんですけど、はい、一番いい相撲を取ってましたもんね。そうですね、積極的でいい時ですね。さてでは今場所のじゃなくて今日の取り組みを紹介することとします。今日の取り組みをご覧いただきながら、ちょっと一個調整があったので皆さんは、いやこの取り組み楽しみだなって感じでちょっと見ててください。松崎さん、多分僕専用のヘルメットカメラつけてますよ、向こう正面側に。おお、そうですね、じゃあ場内アナウンスいきましょうかね。ピンポンポンポン、お客様にお知らせいたします。ただいま風邪が流行しています。手洗いやうがい、カモフラージュなどしっかり体調を整えてください。なおハッピールームでは手洗い用消毒液を設置しておりますので、どうぞご理解ご協力お願いいたします。ピンポンパンポン、ゴーン風、ありがとうございます。あとはね、アーモンドアイがキングカメハメを超えてしまったことについて思う松崎です。いいですね、ありがとうございます。取り組みのことは、取り組みのことは今のところないですね。今のところないですね。いや、あの解説の美穂さんからは何ですか、はい、何ですか取り組みのこと。取り組みですか、はい、みんな頑張って取り組んでいただけない。いや、まあ、まあ言うたら、でもやっぱりまずどすこい静岡と西荻の山ですよね。まあ、西荻の山の全勝がかかっているところと、まあ、どすこい静岡はなんとか、勝ってね、そう引退を、ね、回避っていうところで、まあ、6日目は勝ちましたけれどもね、まあまあでも2勝2敗、2敗ラインだともうちょっと、まあ、今場所は厳しいんじゃないかなっていうところがあるので、まあ、それ厳しいですか。厳しいですね、優勝戦線、もう1敗勢かなという、まあ、ノルベサノリアも1敗ですけれどもですね、はい、1敗ラインじゃないかなと今場所は思ってます。あの西荻の山が調子いいのと、あと、まあ、はい、トッカリ大将も1敗ですけど、トッカリ大将もそこそこいいので、なんか1敗勢と、はい、まあ、その辺の元気がいいなっていうところがありますよね。となれば、これ今日の結び西荻の山とどすこい静岡の対戦というのは、はい、かなり今場所を左右する、そうですね、そういう相撲になりそうですね。はい、どすこい静岡はもちろんこれ勝たなければ、そうですね、また身体がかかってしまいますね、かかるという8日目以降になりますからね、はい、西荻の山は今場所大関陣の中では、まあ、最も目立たない存在というふうになっていたんですけど、はい、ここで一気に復活なるかという、そういうところまで持ってきています。綱取りのノルベサノリはもう負けられないですね。そうですね、東君戦だってやっぱりその直接西荻の山との6日目があって負けてはしまいましたけど、まあ、実際ノルベサノリアの押し自体は調子いいので、まあ、ここで東君を押していけるかどうか、まあ、今場所ちょっとね、東君別に悪いわけじゃないんですけど、東君無双があまり出てないので、まあ、押すなら今かなというところですね。さあ幕の内の相撲が始まります。これより幕の内の取り組みであります。愛知ヨントルルちゃんに厚別茶色の塔、東方愛知ヨントルルちゃん
西十両筆頭、愛知県出身、愛知部屋。西方厚別茶色の塔、西前頭15枚目、札幌市出身、下戸ビッグベア。これより幕の内の取り組みであります。幕の内の相撲が始まります。引き続き実況私山田大輔、そして解説行司叩き役は海坊主でお送りします。さあ幕の内の相撲です。十両の愛知ヨンタルルちゃん1勝2敗後がありません。十両は9日間のうち5番相撲を取りますので1勝2敗、3敗目を喫すると負け越しになってしまいます。厚別茶色の塔は幕の内2勝4敗です。こちらも後がありません。4連敗の後の連勝で2勝4敗の厚別茶色の塔です。幕の内の座もこれ守るためには落とせませんね。そうですね、茶色の塔はね、はい、さあ教えになるんでしょうか。幕の内最初の相撲、制限時間いっぱいです。よしみやって今日のぶつかりました。立ち合いの茶色の塔、足をかけながら出る、いやはけ出し投げ、ヨントルルちゃんが逆に今度は押し込んでいくか、土俵際になった、茶色の塔が苦しくなる、よはけはけ、さあ今度はヨントルルちゃんが突き放した、突き放した、突っ張って出る、引き出し、愛知ヨントルルちゃんの勝ち。茶色の塔負け越し。ただいまの決まり手は突き出し、突き出して愛知ヨントルルちゃんの勝ち。厚別茶色の塔は負け越し。やっぱり下がりますね。立ち合いは良かったんですけどね、うん、足をかけながらのところを外されましたね。そうですね、もうそこからもう逆に愛知ヨントルルちゃんも下がって、まあ、戻って押していくっていうところができてましたので、ちょっと茶色のと厳しいですね。愛知ヨントルルちゃんは十両で勝ちまして2勝2敗、8日目に勝ち越しをかけての一番に臨みます。敗れた厚別茶色の塔の方は2勝5敗、西の15枚目ですからね。そうですね、十両落ちというのがちょっとちらついてしまうことになってしまいました。青山イルカ池に清見丸、東方青山イルカ池、東前頭15枚目、愛知県出身、愛知部屋。西方清見丸、西前頭16枚目、岐阜県出身、ウェルコミュニティ飛騨部屋。先ほど解説の海坊主さんの方からは2敗勢はもう厳しいのではないかという見解がありましたが、その2敗勢の一人です、青山イルカ池。1敗が今4人なんですよ。でこういう状況なんですよね、今現在でいくと2敗がたくさんいます。1敗4人で全勝は1人、まあ仮にこれ2敗勢までチャンスが生まれてくるとなれば大変な混戦になるんですね。そうですね、もう一気に大混戦になりますのでね、まあ、まあでも赤いクマンバチと直角乗鞍もまあ今日ね直接当たるので。そうなんですよ、まあまだ1人減りますからね、はい、まあ2人とも調子はいいので、まあ、でもどっちか落ちてしまうというところがあるのでね、まあ、しかばなを越えていくしかないですね。その前に青山イルカ池としては勝ち越しを決めておきたいという気持ちもあるでしょう。清見丸は2勝4敗後がありません。西の16枚目幕尻です。制限時間いっぱい、よしみやっていきゃー、のれぶつかりました、潜っていったのはイルカ池、のれのれイルカ池の形になった、のれ押し込んでいく、のれのれ投げで応戦は清見丸、のれさあ土俵際です、青山イルカ池寄り切りました、青山イルカ池の勝ち。
ただいまの決まり手は寄り切り。寄り切って青山イルカ池の勝ち。勝ち越しを決めたのはイルカ池。まあね、あの清見丸とあの夢の藤娘って結構あの幕内行ったり十両行ったりっていうこの上がったり下がったりの印象が強いんですよね。そうですよね、清見丸はなかなか、ね、ちょっともう一皮向けてほしい気持ちもあるんですけどね、うん、なかなかちょっとその先がいけないですね。青山イルカ池は休場明けの場所5勝2敗勝ち越しを決めています。清見丸敗れて2勝5敗負け越し。来場所はまたこれで十両ということになりそうです。夢の藤娘に丸山主。東方夢の藤娘、東前頭16枚目、静岡県出身アンビックベア。西方丸山主、西前頭12枚目、札幌市出身タックベア。今場所も7日目終盤戦に入っています。ですのでこの幕の内下位の力士たちはとにかくこの座を守れるかどうかというそういう残りの日数ということになるわけです。夢の藤娘2勝4敗返り入幕ですが大ベテラン後がありません。丸山主も同じく2勝4敗、こちらは3連敗中ですのでこういうルールがあります。まあ、いつもご覧になっている皆さんは、よくご存知だと思いますが引退ルール5連敗すると引退、休場明け3連敗のルールは今場所まで、来場所からはなので5連敗のみということになります。この引退ルール、丸山主今3連敗中、今日負けると周りがざわつきます。で休場の力士がいます。藤の飛びが今場所初日からの4連敗で、休場となっています。年に一度休場する権利があります。藤の飛びは初めての休場でした。丸山主ね、これ落とすとちょっとまずいことになりますよ。そうですね、まあ、もう最近またその挟んで相手を倒すみたいな技もできたので、まあ、丸山主もちょっと一皮向けてくれれば、ね、全然上目指せる力士だと思うんですけどね。館内の声、松竹さんが注目の取り組みを言ってくれてましたね。ありがとうございます。ありがとうございます。東君とノルベさんのりは楽しみだった。うん、そうですね、ここやっぱり押し切れるか受け止められるかっていう勝負ですね、うん、東君は大関返り咲きの場所3勝3敗なのでいきなりね来場所角番ってわけにはいかないですから ね、うん、そうですね、これ終盤頑張らなくてはなりません。土俵上は夢の藤娘と丸山主、制限時間いっぱいです。両親やって今日の流れぶつかりました。立ち合いは五分でした。さあ潜っていきたい夢の藤娘、豪快に投げていくのは丸山主ですが両者が土俵際です。中に足を入れているのは夢の藤娘ですが夢の藤娘寄り切りました。夢の藤娘の勝ち。ただいまの決まり手は寄り切り。寄り切って夢の藤娘の勝ち。最後ガクってなったのは何だ。右の足が入った時にこうなって、それで多分こっちに寄っちゃったんでしょうね。あの俵の上に右足が乗って、でかかと右足のかかとが出た時についでに重心が左に偏っちゃったんでしょうね。右下のカメラでは丸山主が土俵を割っているのが見えるかと思います。勝ったのは夢の藤娘3勝目、3勝4敗。丸山主これで2勝5敗負け越しでさらに4連敗なので、8日目阿蘇ゴールデンオロチ戦で敗れると引退ですね。引退ですね、これは大変ですよ。大変ですね。あの本当に来場所からまたねルールがっていう話の時に、はい、
ちょっとここは頑張って耐えてほしいっすよね。まあまあ5連敗のルールはね、まあ、変わらないですけどね、そこは適用じゃないんですけどね。なんとか頑張ってほしいところです。フラのルールルルにチャラつない J。 はあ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 、東方フラのルールルル、東前頭12枚目フラの市出身フラの部屋、負けて帰ってくるんだぞ。西方チャラつない J、 西前頭14枚目室蘭市出身室蘭部屋、帰ってくるんだぞ、わかるんですけど、ね、いやその前の言葉はちょっと五郎が言うんですよ。どういうシチュエーションかは私もわかりませんけどね。わかんないですね。わかんないですけどね。北の国から詳しい方教えてください。名言らしいですよ。本当にあるんだ。本当にあるんです。何に負けてなんだろう。分かんない、ね、都会に負けて、何に負けてなのか分かんないですけど、何だろう、何の、そう、どの場面かは全く分かんないですよね。今日のはリアル名言の方です。そうなんだ。もしもシリーズじゃない方です。何だろうね。全然分かんないです。誰とゴロが全部 DVD 見なきゃね。そうですね、見直さないとね、分かんないです。なんでこんな汗してるのか分かんないけど。フラのルールルル3勝3敗、チャラツナイ J3 勝3敗です。なおこの、力士の入場テーマ曲に関してはカラオケ歌っちゃおうさんの音源を使わせていただいております。まあ、ルールルルは違うけどね。そうですね。生ですけどね、うん、はい、生歌ですけど。3勝3敗同士、制限時間いっぱいです。よし、やって、今日のね、ぶつかりました。のね、のね、くるっと回ったな、ルールル、レイに乗ってという感じですか。そのまま押し込んでいきます。チャラツナイジは下がっている。のね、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 はけ、はけ、はけ、のね、のね、投票よく残していますが、のね、のね、さらに出るな、ルールルルでした。フラのルールルル、寄り切り、フラのルールルルの勝ち。ただいまの決まり手は、寄り切り、寄り切って、フラのルールルルの勝ち。まあ、でもルールルルも考えましたね。体横にすればこう面積の広いチャラツナイ J にもね、押していくっていうのができるので。そうですね、この作戦は良かったですね。フラのルールルルが勝って4勝3敗としています。チャラツナイ J 敗れて3勝4敗です。輝きに駿河よし、東方輝き、東前頭14枚目石川県出身石川部屋、西方駿河よし、西前頭11枚目静岡県出身アンビック部屋。そしてその他の今の曲テーマ曲に関しては海坊主さん所属のシモトピックというバンドの楽曲です。詳しくは、牛乳パックで紙相撲協会の、サイトの方に音楽についての紹介がありますので、紹介コーナーもありますので、ぜひそちらもご覧ください。ダウンロードとかね、楽曲の購入とかもね、そこからリンク飛んでますので、ぜひご覧ください。今日はあれですね、神田アナウンスですね、うん、そうですね。今日ね、コンビニで見たんだよね、確かに。そうですね、これね、ピンポンパンポン、お客様にお知らせいたします。今日はアンパンの日にちなんで、襟裳岬親方特製襟裳パンが
日付にちなみ44個増量させていただいています。ぜひお買い求めください。ピンポンパンポン。もともとあったってことですねこれね今日44個増量したということはエリモパンあったんですね。あまりいい数字じゃないけどなそうですね44ってねただ今日そのなんで4月4日のその44がアンパンの日なのか、ね、44でアンパンってあんまりなんか響きがねそうなんだろう、うんうん、じゃああれなのかなアンパンマンの誕生日とかなのかな。いや違うでしょえそうなの。分かんない、分かんないですけどなんかアンパンマンもそこに寄せてきてるのかなと僕ドラえもんしか分かんない誕生日輝き4勝2敗駿河よし4勝2敗勝てば勝ち越しという両者の相撲。制限時間いっぱいです。両者見合って今日のでぶつかりました。立ち合い五分押し込んでいくのは駿河よし、当たっていくのは輝きです。さあ押し合いになって両者が土俵際乗るのは駿河よし、徳永一敗は輝きです。土俵際駿河よしが寄る、寄り切りました駿河よしの勝ち。ただいまの決まり手は寄り切り、寄り切って駿河よしの勝ち。最後は前に出た駿河よし、まあ、輝きも良かったんですけどね、ちょっと駿河よしの方がパワーは勝ってましたね。足引きましたね右の前足をね、駿河よしが勝って5勝2敗勝ち越しを決めています。輝き敗れて4勝3敗です。足別タングローにアソストロベリーちゃん。東方足別タングロー東前頭13枚目、足別出身足別部屋。西方アソストロベリーちゃん西前頭10枚目、熊本県出身西原村部屋。足別タングローは3勝3敗アソストロベリーちゃんは2勝4敗後がありません。押し合いか、制限時間いっぱいです。よしみやって、今日のでぶつかりました。押し合いです。タングローが体を寄せてきますがアストロベリーちゃんが中に入っていくという展開です。出し投げ打ちながらタングローが出る、ここで突き放す突き放して足別タングロー押し出し、足別タングローの勝ち。ただいまの決まり手は押し出し、押し出して足別タングローの勝ち。すいませんね、あのなんかなんだろう、昔あったあのバスケットボールゲームみたいなの で、ね、あのボールがパンで飛んでいくようなおもちゃあったよね。 ありましたね。なんかね、あのレバーを引くとあのボールがパンで飛んでいくようなね、バスケットボールゲームみたいな感じですね。こっちの向こう上面のアングルすごい良かったんですよ、今飛んでく観客がポーン行きましたからね。なかなか高くそうですねどんな仕掛けなんですかねさっきあれ覗き込んでたお客さんですよね逆に相撲を見てただけなのに相撲を見てただけの人が急にドッキリですよこれこれドッキリですよね、立派な飛び方がすごかったですよね。出川さんとかがよくやられるやつですよ、これスモーを見て勝負決まるか決まるかって瞬間に飛んだドッキリですよ、これいやなかなかすごかったですよ、いい弧を描いてましたからねいやそうですよ、これさ飛びましたね、飛び込みみたいな感じになってでも絶対そっちに海ないんですよ地面にあんな飛び込めるとなかなかすげえ勇気ですわこれなかなか綺麗な飛び込みでしたよ、ね、なかなかこういうマシン作るのも大変ですよ、そうですねなんでこんなにうまく飛んだのかよくわかんないですけどねえ、ちょっとですね、あの後半ね、私も叩いてて申し訳ないけど中身入ってこなかったんですよ、全然ね、あの、うん、ダチョウの上島さんあたりもよく
聞いてないよとか言うやつですよ ね, そうですね。これはすごかったですね。今日のこのおじさんちょっとすごいな。リアクションがすげえ。このおじさんやだよ本当、砂かぶり、せっかくいい席で見てんのにさ、こういう楽しみ方ある、ね、決まるか決まるか、バーン飛び込む見ろよ、目飛び出ますよそんなことしたらちょっと見てくれよ地面に飛び込むって相当の勇気ですからね。でだって隣の、ね、アザラシさんもアザラシさんでね結構飛びますからね、出てきますからね。松竹さんあたりもびっくりしました。横の人がいきなりポーン飛ぶんだから綺麗に飛びましたから、ね、次自分じゃねえかみたいな恐怖心に囚われてこの後見なきゃ。いやこの飛び方は綺麗でしたねそういう紙相撲ジャンプあるんだ。あるんですね。新しいジャンルですね、この紙相撲ジャンプの新しい可能性を感じさせてくれましたアシュベツタングルを勝って3連敗になったのは4連勝で4勝3敗アスストロベリーちゃん敗れて2勝5敗残念ながら負け越しです。西岡艦隊に名古屋タクト山。東方西岡艦隊西前頭13枚目札幌市出身タック部屋。西方名古屋タクト山西前頭8枚目愛知県出身愛知部屋。観客席に飛んだ仕掛けがあることが分かりました。でも狙ってもできないんですよね全然あんなさっきみたいに綺麗に全然飛ばないですよ。だって飛ばないよ多分、あの本気で叩かないといけない。やっぱ土俵を叩く本意気の叩き方しないとやっぱダメなんですね。でも見てる方はたまったもんじゃないですけどね、うん、今ちょっと感覚を使いましたけどすいません観客で遊んでます視聴者数、ニコ生の視聴者数に応じて観客が増えていくというシステムになっております。なんか口曲がってないか戻ってきたらひよこさんが大丈夫か口だいぶ曲がってますよ今怒ってんですってやっぱり口がそうになって怒ってるんですやっぱり。上から見て分かると口がちょっと怒ってますよやっぱりお怒りですって。今日のむずっとしますもん。この人すげえな今むずっとしますもん ね, すねなんだよすごい砂紙取ったのよ聞いてないよそんなのこんなアナウンス散々流れてるけどこのこと言われてねえよなんで俺飛ばされてんだシートが時に飛ぶことがございますのでご注意くださいって言われてねえよ。そうですね、もうある意味 4DX みたいな感じなんですねそうそうそうある意味神相撲 4DX 相撲ですよ。そうだよ、ひよこついに故障発生口が骨折してるかもしれないですね、ね、これね怒ってますね、今日のこの人西岡艦隊2勝4敗、名古屋タクト山3勝3敗です。制限時間いっぱい、両親やって、今日のね疲れました、いぞりか、名古屋タクト山、名古屋タクト山の勝ち、ただいまの決まり手はいぞり、いぞりで名古屋タクト山の勝ち。これは自分の体を生かしましたね。そうですね、名古屋タクト山勝って4勝3敗としています。西岡艦隊敗れて2勝5敗、西の13枚目、残念ながら返り入幕の今場所負け越しです。とっかり大将にヨット丸。東方とっかり大将、東前頭8枚目室蘭市出身室蘭部屋。西方ヨット丸、東前頭10枚目
神奈川県出身神奈川部屋。さあ注目の取り組みですよ。とっかり大賞登場です。一敗勢となります。一敗の3人のうちの1人、元大関ですからね。そうですね。初日からの5連勝の勝ち越しでした。今日は大ベテランのヨット丸との取り組み、こちらは返り入幕で4勝2敗こちらも健闘しています。そうですね、この取り組みの後で紹介しましょうかね。新しい力士のお話をしましょう。さあその前にとっかり大賞は優勝戦線、制限時間いっぱいです。両親やって今日のでぶつかりました。立ち合いのはヨット丸だ。当たって出るのはヨット丸、捕まえた。ヨット丸出る、とっかり出し突き出し、ヨット丸の勝ち。ただいまの決まり手は寄り倒し、寄り倒してヨット丸の勝ち。とっかり大将2敗。立ち合いの寄りがすごかったですね。張り手というか強烈でしたね、まあ、多分ですけどこのヨット丸がこうとっかり大将の顎、リプレイご覧いただきます。顎ですよね、その顎をこう体を寄せてってしゃくり上げてからの、あ、右手も使ってるんですかねこれは、うん、右手ですね。ちょうどあとこのヨット丸の体の谷折りの部分がこうとっかり大将の顎にクイッと入ったんですね。とっかり大将なすべなかったですね。状態あれだけ起こされたら厳しいですね。ヨット丸、まあベテランのこれも技でしょうかね、一つ。そうですね、勝って5勝2敗勝ち越し。とっかり大将敗れて5勝2敗痛い連敗で、これで優勝戦線一歩後退となっています。香川照之にアゲアゲ羊蹄山。東方香川照之、東前頭7枚目、石川県出身石川部屋。西方アゲアゲ羊蹄山、東前頭11枚目、北海道出身北海道部屋。さあではここで新しく送ってくださった力士を紹介しましょうか。松竹さんありがとうございます。ありがとうございます。力士届いてますよ。でね、あの松竹さんちょうどいらっしゃってるから、はい、館内にね、いろいろ聞きたいことあるんだよね。そうですね。やっぱりこうね、新しい力士、新電子検査に当たって、そうですね、まずタイムライン、館内の声でも書いてくれた一つ一つ聞きましょうかね。札幌栄からいきましょうかね。でん、これ小評ですね。はい、ちゃんと回しもついてて、うん、本名も書いてあるので一応言いましょうかね。本名黒崎大二郎さんだそうです。あ、大二郎さん、初めまして。札幌出身だそうですね。お、そうですか。で、札幌関部屋。ああ、元大関の札幌 関ですね。はい、札幌関の弟子として最初の力士で注目株の力士。ちょっと札幌関さん探してくるわ。私も注目しているということですね。札幌関部屋、まあ、札幌関のね最初の弟子ということで札幌関部屋となっております。注目株いいですね、札幌関の弟子が。だから多分札幌関とまわしの色も合わせてくれてるのかな、きっと。でん、多分まわしの色も合ってますね、札幌関の最初の弟子だということになっております。過去の映像とか見てくれてるってことですもんね。ありがとうございます。しかも結構最初の方ですからね、札幌関、ね、今となってはね、はい、ありがとうございます。お回しもちょっとねお揃いです。
さあ続いて、そして切り釜谷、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 ここかな、切り釜谷です、うん、埼玉県の出身なのかな、キリダンサー部屋、ね、ここですね、ことかま谷、いますよ、キリダンサー、ことかま谷と名前が似ているところはある似ているところはある今、各界大相撲界の方でね、ことかま谷という注目の力士がまだ幕下の方なのかな、おりまして、それに名前が似てるってことですね、はい、で、推しが強い力士ということですね、推しの力士でございます、いい顔してますね、いい顔してますね、うん、こういう顔してます、はい、そして続いて、ことに波、ことに波、そう、こっからね聞きたいこともあるんですよ、琴に波、出身は札幌市の琴に、琴に風部屋、琴に風の2人目の力士に当たるということですね、で、うん、湘南の風をイメージに作られたものだと、ちなみにその力士は琴に直哉の兄弟子に当たる、兄弟子っていうパターンもあるんですね、ほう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 、今まではね、まあ、弟子とか、まあ、大体下につく感じだったんですけど、兄弟子も参戦するというね、でこの兄弟子、すいません松崎さん、立たせ方を教えていただいてすいません、本当にね、本当に申し訳ない、海坊主だとね、こう立たせ方がね、多分顔はこっち向きですよね、でも立たせ方はすいません、ちょっと松崎先生、こうだと立つんですけど、ちょっとこうだとですね、すいません、全然、全然、ただ、例えば、まあそれを手じゃなくて足だと見なすんであれば、はい、まあこれで戦わせることは、これでありなんですけどね、ダメではないですけどね、横向きだと思いますよ、ああ、じゃあ横なんだよ、やっぱこういうこと、いや、そう、今のこれってことかな、これで正しいってことですかね、これってことかな、横ってことは、縦じゃなくて横って意味でしょ、だったら確かに、まあこれで OK だったら全然これでね、行かせていただきます、おにぎり博多丸とかのタイプだってことでしょ、はい、さっきの愛知ヨンドルルちゃんとかと同じタイプでしょ、そうです ね, ね、で置き方いいのかな、これでいいですかね、あ、その通りだって、はい、やっぱりそうなんだ、ありがとうございます、じゃあこの後の力士もそうなのかな、じゃあ次の力士 ね, ね、行きましょう、京都棒人間、これもねこの京都棒人間なんですけど、由来はよく見る棒人間で、よく見る棒人間これよく勉強で申し訳ないけど僕もあまり見ないすいません、よく見るんですね、よく見る棒人間、あれだよね、よく絵でね、はい、棒人間ってあるから、はい、それのことを、そっちの方かな、ね、うん、だったらよく見る棒人間は正しい表現、そうですね、上半身に京都の京を入れた簡単な力士だ、以上、以上、ただ立たせ方、以上で立たせ方がちょっと教えていただきたいなと、こういうことでいいんですかね、やっぱりこうなのかっていうことなんですよね、はい、だとしたら確かに、あ、ありがとうございます、それも横向きでした、ああ、じゃあよく考えられた力士なんですね、やっぱりこういうことで OK ですね、はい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 、はい、ちょっと書いとくかな、もちろんセーフですよね、はい、裏に書いた方がいいんですかね、そうですね、今、裏に書きます、ちょっと書いておこうねえ、確かになんか浮いてる感じがして、これはこれで面白い形ですよ ね, そしてうーんと次が清水寺風2号ですね、これも立たせ方はやっぱり横なのかな、こういうことでいいんですか ね, ね、清水寺風の縦の
なんか縦だとなんか微妙なバランスで、これはこれでも立つっちゃ立つんですよね、うん、これちょっと押してください、はい。清水寺風の弟弟子に当たると当たるためいろいろ補強をし、京都部屋が京都部屋型の力士の誕生だと。横だってこれも、あ、これも横なんだ、こうってことだ。じゃあこれだ。問題は向きは、それ、あ、これ向きは字書いてるか。そうですね、このこれでいいってことか。じゃあ、はい、西に入った場合はこれでいいってことですね。じゃあね、きっと清って書いてるから一応名前もこう書いてくれてるから、はい、きっとこういうことですね、はい、そういうことですね。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。ほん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 、そしてラスト、ラストなんですけど、これなんですね。京都爽やか海、多分ね、あの、はい、海坊主さんが爽やかじゃないからだと思うんですけど、はい、あのこれだけ説明書きが見当たらなかったってことで、あの僕ね、全然すみません、あのきっと爽やかな人にしか見えない文字で書いてるんだと思うんですけど、すみません、あの僕爽やかじゃないので、あの全く見えないんですね。あの残り 2,3 行あるんですよこの 2,3 行きっと爽やか海のこと書いてくれてるんだなと思うんですけど、すみません全く分からなくてですね。向きもこれ、すみません、あの横なの、それ爽やかの向き、爽やかな向きだけちょっと教えていただければですね多分横なのかな、こういうことでいいですか ね、 ね、はい、裏面に、裏面に、あ、力士の名前、はい、そうですね。向きは、向きもちょっと聞いていいですか、はい、こっちの裏面じゃないですか。京都爽やか山だって、爽やか山って書かれてるって。これじゃあ山に変えといていいですかね。ごめんなさい、僕が海って言っちゃったのね、はい、じゃあ山ですね、はい、これじゃあ海消して山ってあ、じゃあいや言うわ、あの海って書いてんだ山にするかい、山でいいですかね。向きも横ですと。向き横なんだ、はいはいはい、山に変えます、山でいいですかねなったら変えてきますから今、うん、大丈夫よ、まだまだ全然ね、これから、これから名前、今新デジ検査が、うん、これからあるぐらいだから、ね、うん、来月なんでね。すいません、僕爽やかじゃないんで海にしか見えないごめんなさいね、僕も爽やかじゃないってことが今判明しましたどっちかな、海か山かだけ教えてくれればとりあえず向きと聞くか、海坊主と山田大輔はそれを聞くのもどうかそうそう、海と山が聞いてますから海と山が聞いてますからね。海でいいって、ああ、わかりました。じゃあ、このまま、このまま書いてある通りで爽やか海で行かせていただきます、はい、ありがとうございます、はい、松崎さん以上、届きました。皆さん、はい、ありがとうございます。皆さんというか、松崎さんありがとうございます皆さんも届いた皆さん、ありがとうございます、ぜひお届けいただくと、このように紹介をさせていただきますので、うん、ぜひよろしくお願いします。まあ、以前は一人一体のみというふうにしてたんですけど、今のちょうど力士不足に当たるので、そのあたりの許容範囲を増やしているところでございます。なのでお気軽にお送りください、お待ちしてます。さあ、土俵上に戻りましょう。香川照之3勝3敗、あげあげ羊蹄山3勝3敗です。制限時間いっぱい、よしみやって、今日のねぶつかりました、のね、お試合になっています、のね、のね、あと中に入ったぞ、香川照之が、香川照之釣り上げましたただいまの決まり手は釣り出し、釣り出して香川照之の勝ち、山を釣り上げました。珍しいですね、山の下に入るんですね。ねえ、山の下に入るっていう穴掘ってぐらいしかない、ふもとの穴を掘ってそして山の高さが高くなるんだ。そうですね、やっぱり山下さんってそういう人なんでしょうね。嘘だそんなの嘘だ山下さんってよく見かけますけど、そういう人なんですね香川照之4勝3敗、あげあげ羊蹄山敗れて3勝4敗です。直角のりくらに小幌の赤いクマンバチ、
東方直角のりくら、西前頭9枚目、岐阜県出身岐阜米屋。西方小幌の赤いクマンバチ、西前頭6枚目、豊浦町出身マスクド海海部屋。さあ一杯勢の一人です。小幌の赤いクマンバチが登場。幕の内前半最後の取り組みです。とっかり大将が先ほど敗れましたので、これまた一人いっぱい力士減ってますからね。そうですね。ここまたクマンバチが一つ頭出せるかどうかですね、これね。その通りですよね。倍の力士、平幕はもうこれでどちらかが2敗に後退するってことになりますからね。そうですね。直角のりくらがいっぱいですからね、はい、両者のうちにどちらかが交代するということになって、平幕の1敗は唯一どちらかということになるわけです。幕の内前半最後の取り組み、1敗同士です。制限時間1敗、よしみやっていきゃい。ぶつかりました、ガチリやった、押し合いになっている、内掛け、クマバチ寄る寄る、寄り切りました、押し出しです。小幌の赤いクマバチの勝ち。ただいまの決まり手は押し出し、押し出して小幌の赤いクマンバチの勝ち。豪快でした。いや、もともとは確かにこういう相撲も取れる力士なんだろうなと思ってたんですけど、まあね、ここまで執拗にこう押していくっていうのも最近のクマンバチは珍しいですね。そうですね、番付を駆け上がってきた時の相撲ですね。はい、ここにっとこう行きましたね、追いかけましたね。中に完全に入って一瞬飛びましたもんね、直角のりくらがグワーンっていきましたからね。最後もね、ね、西原彩龍とかの形だったらね、うん、バイクみたいな、そうですね、引かれてるやつですよね、これね、かっこいい止まり方みたいなやつですね。そうですね、クイッつってこうね。いや、強い勝ち方でした。小幌の赤いクマンバチ勝って6勝1敗と星を伸ばしました。敗れて直角のりくら5勝2敗、こちらは一歩後退です。牛乳パックで紙相撲実況中継、7日目の取り組みをお送りしています。東方より横綱どすこい静岡土俵入りであります。横綱どすこい静岡、露払い夢の藤娘、太刀持ち駿河吉、行事は海坊主であります。では館内の皆さんも一緒によいしょの掛け声を、ね、横綱の見せ所ですよ、カメラさん、いきますよよいしょよいしょ、これのどっこいしょだろう、見せ場ですよ、私の見せ場ですよ、私の見せ場の前で動かさないでくださいそこに私はいません、映ってなんかいません、映ってましたけどね大変失礼いたしましたどすこい静岡4勝2敗で今日は全勝の西荻の山との決戦です。分かんない、ありがとうございます松崎さん、よいしょ。さあ中入りのコーナーです。今日はこれじゃないよ、今日はこちらです。うなぎ屋お送りします
カメラマンさんが暴れております。いかに楽しようかと一心してるんですけどねでね、大事な人忘れましたねお待たせしました。よいしょ、いけるかな。一瞬うなぎさん映りますスタンバイ中のうなぎさんが映りますわかんないからですね。能力検査として札幌栄と錦山との対戦をしてくれてみると幸いですって、松崎さんが、カメラの映ってないところでやらせていただきます。チャンチャンチャランチャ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 ランチャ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 ランチャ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 ランチャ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 ン神相撲会ならではの楽しみ方もあるらしいとのことで潜入取材をしています。お花見会場にいる錦山さん、錦山さん、錦山さん、はい、錦山です。いやー素敵ですね、桜が満開。そしてね、多くの方が今もうこの桜の下にいますよ。ねえ、私ここですよ。私ここですよ。ねえ、いやー賑わっております。錦山です。では皆さんにお話を伺ってみましょう。皆さん、お花見楽しいですか？とても賑わっています。ちょっとお話伺ってみましょうね。全無視されてるじゃん。どうですか？ガン無視されてるじゃないですか。ねえ、なんだろうこの金太郎さん。なんだろうこの金太郎さん。どうして今日は金太郎さんになったんですか。あ、そうですか。いやー、いや、カメラ届いてない、カメラマイク届いてないです。相手のね、そうなんですよ、とってもね、聞こえてないんですよね。にぎわってますよ、笑顔でね、とにかくもう出来上がっちゃってるよってことでした。次の方ね、この横の方ね、いかがですか今日は。どんな集まりで、はい、そういう人誰なんですかね。はいはい、ね、あ、そうですか。あ、これはこれは偶然ね。楽しんでってくださいね。どこぞの番組の司会者と同じなんですよ、ね、楽しんでってくださいよ、とね。次の方が来ましたね。のど自慢の司会者と同じなんですよね。あ、すごいですよ、裸の方がいらっしゃる。飲みすぎたんですか。力士でしょうね、どっからどう見てもこれ完全に力士、ね、飲みすぎた。いやー、飲みすぎたのはなんてね、ほんとね、ほんと飲みすぎたみたいでねその一つ、その一つ前も裸でしたから。すごい、あー、倒れちゃった私もね。なんならその隣も裸ですから、ね、金太郎以外裸だし、あんたも裸だからね。いやー、このね、牛さんもいらっしゃって。牛さんも裸だから ね、牛さんね、今日は変わった衣装で、ね、あ、今日はそうですか、ね、化粧回しつけてんだよ、それ衣装。もうなんかね、やっぱり今日この日のために合わせてきた、ね、ブランドもので。そうですか、ね、やっぱりお花見といえばね、やっぱりこういうブランドは大事ですよね。この人自体ブランド系じゃないの、とっても綺麗です。A5 ランクの次の方、この方、見たことない方いますね、あなたは何やってた方ですか。元横綱だからね、それね。ああ、そうですか、初めまして。初めまして。今日は何ですか。錦さんとダンサーさんってどうなんでしょうね。ひ、かぶったことないのかな。へ、
ほう、ほう、ね、バイキンマンみたいな人いますね。はぁはぁ相当は知らずに急に急にこの土下座、しかもカメラに映ってなかったけど、段を越えての土下座って初めて見ました。どうぞ、真ん前でご覧ください、ぜひもう正面からぜひご覧ください。錦さんが初めてハハってやってみたの。隣の方はこれはね、ずいぶん変わったコスプレをしていらっしゃって、コスプレっていうか、ね、本体なんだろうね、きっとね。ああね、そんな格好して楽しいですか。あ、楽しいんだ。楽しい、ね、あれさ、言語変わるからでしょ、ね、言語変わるからこのコスプレなんですね。変わったとしても全く関係ないから、ね、うなぎさんもね、早くも、ね、新元号のね、令和にちなんだ、コスプレをしてくださっております。なんか今力士強風で強風で力士が飛び入れそうになってるのがありますよね。札幌境がちょっと飛んだ強風で。ということで、親方の真ん前でぜひ楽しんでてください。じゃんじゃんじゃらんじゃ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 ん。ね、お花見を賑わってるということでね。わかんないからね、ありがとうございます。あと山花すのまら、花見楽しいですね、木田さん桜っていいですねって、ありがとうございます。いやでも初めて見ましたね、錦山さんが屈してるところはね。あんだけちゃんと平行行できるんですね。だからやっていけてんじゃないですかね。でもなんかカメラの前で平行行ってあんまり見たことなかったですよね、錦山さんはね。確かにあれ横綱相手でもね、うん、全然なんか構わず、うん、言ってたのに、そうだけど、ダンサーさんにだけちょっと非合格してました。やってんじゃないですか、対戦。多分やってるんですよ、初めまして。過去にやってボロ負けしてるからじゃないですか。初めましてじゃないですよね、初めましてって言ってたけど。多分だからやっぱりあの人、力士の時の記憶飛んでるんですよ、きっと。ギリダンサーだって知った途端のあの変わり方で。非合格してましたからね。初めましてじゃないような気がするんですよね。自分とやったことない力士に対してのあの大変さですね。そうですね。関係ないときはポイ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 投げてましたけどね。ひどい話ですよね。まあ、お花見も皆さんもね、楽しんでいただければというふうに思いますが、北海道はね、なんか今日出てましたね、あの開花予想が、はい、札幌が29日ですって。ゴールデンウィークがね。だから ねだから開花日が29だとどうやら平成最後の花見には ならないのかな。ちょっと難しいかもしれないですね。ね、ね、もうだから、ね、令和最初のお花見みたいな、ね、そういう感じでしょうね。感じなんじゃないかな、ね、道東の方はもう完全に5月入ってから開花予想となっておりました。ね、今週末あたりは、ね、東京もちょうどお花見にいいらしくて、むしろなんかちっちゃうね、散り始めちゃうかもしれないという話でしたね、うん、今週末試しにいただきたいと思います。地獄級っていう話ではこの後インターバル挟んで3分ぐらいですかね、挟んで幕の内後半です。
お待たせいたしました。幕の内後半です。北海道発牛乳パックで紙相撲2019年3月4月場所、これより7日目幕の内後半の取り組みであります。島富士桜に阿蘇ゴールデンオロチ、この胸に誇る東方福島富士桜、東前頭6枚目、静岡県出身アンビックベア。西方阿蘇ゴールデンオロチ、東前頭9枚目、熊本県出身西原村部屋。これより幕の内後半の取り組みであります。後半戦です。引き続き実況は私山田大輔、そして解説行司叩き役は海坊主でお送りします。4勝2敗の福島富士桜と1勝5敗の阿蘇ゴールデンオロチの対戦です。今場所好調の福島富士桜、まず勝ち越しなるか。阿蘇ゴールデンオロチはすでに負け越しが決まっています。東の9枚目、これ以上負けてしまうと幕の内残留にも関わってしまいます。幕の内後半最初の取り組み、制限時間いっぱいです。よしみやっていきゃーのねぶつかりました。のね立ち合い5分、のね寄っていくのは藤桜ですが、体を入れ替えに行くのは朝ゴールデンオロチ、打っちゃっていった。のね今度は土俵際、寄っていくのは朝ゴールデンオロチです。足を中に入れる、さらに打っちゃうのは藤桜。のね土俵際、のねどうかもつれた。ゴールデンオロチに軍配、物言いです。タックウィング勝負審判、元横綱タック問題ない。どんな確認タワですか。そうですね。ですね。はい。確認でした。はい、ただいまの競技についてご説明します。行司軍配は朝ゴールデンオロチに上がりましたが、足が出るの同時ではないかと物言いがつきましたが、福島富士桜の足が先に出ており、軍配通り朝ゴールデンオロチの勝ちであります。朝ゴールデンオロチ、完全に足同時ではないかっていう物言いなかったですもんね。問題ない。新しい競技ですよね。問題ない。ただいまの決まり手は寄り切り、寄り切って阿蘇ゴールデンオロチの勝ち。多分歌川式はね、そうですね、問題ないですけどね、問題ない、できない簡潔にと思います。そうですね、ああだこうだ言うよりも、そうです、問題ないかどうかだけを、その確認だけでしたね。でダラダラとね、そうですね、そこで時間をかけて喋る、そういうね、はい、ことよりもね、そうですね、パッと確認して、パッと終わるっていうのが大事かなと。朝ゴールデンオロチ勝って2勝5敗、福島海桜敗れて4勝3敗です。室蘭さん海海に西原彩龍、ドクドクドーン、ドクドクドーン、タララタラチャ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 ラ
初日からの6連敗です。海海、まあ、6連勝の間違いじゃないですかね。それとかが先場所から通じるとそうです、ね、かなりな、いやなんかちょっと、ね、10連敗中です。記録を作ってほしいですね、連敗のね。まあ仮に全敗しても幕の内から降格することはありません。からこうね、全部今場所は全部負けてで来場所も全部負けてくれれば、ほらもう14連敗なんても全然いいですよ。頼みますよ。ねえ、はい、言語をまたぐってことになりますかね。そうですね。2つの言語で負けた男。すごいことになりますね。そうですね。西原さゆりも元気なく1勝5敗です。制限時間いっぱい。よしみやって、今日のぶつかりました。さあ、押し合いですが、前に出るのは西原さゆり。回り込みに行くのは海海。離れた、離れた。海海が下がって土俵際。土俵際、残れるかどうか。突き放した西原さゆりです。西原さゆりの勝ち。ただいまの取り組みは室蘭さん海海に踏み出しがありましたので西原さゆりの勝ちであります。自ら下がっていきました。11連敗です。もうここまで来たらもうそこまで行ってほしいですね。あの伝説のカムイの連敗記録を塗り替えてほしいですよね。15連敗というね、記録が残っていて、でさらにその下の2位は神楽岡という、もっと差が登らなくてはならない。14連敗というね、どっちも弱いですね。だからそれに肩を並べようかとしてる、並べようかとしている、海海ですよ、うん、あと13連敗誰かいましたよね。でもそうですね、何でしたっけね、そのあたりはまあまあいるんですよね、何人かね、はい、海海先場所から通じて11連敗となりました。西原さゆり勝って2勝5敗です。高尾さんに札幌川の海。東方高尾さん、東前頭5枚目、東京都出身、春日部部屋。西方札幌川の海、西前頭2枚目、札幌市出身、おにぎり温めますか部屋。4勝2敗の高尾さんと2勝4敗札幌川の海です。2敗を守って勝ち越しなるか高尾さん。札幌川の海は後がありません。制限時間いっぱいです。よしみやって、今日のぶつかりました。こちら横に動いた川の海、高尾さんは捕まえられるか。出るな、今度は高尾さんだ。高尾さんが寄る。川の海を残している、残している。高尾さん寄り切りました。高尾さんの勝ち。ただいまの決まり手は寄り切り、寄り切って高尾さんの勝ち。あ、でも最近の高尾さんいいですね、小技が効いてますね。いや、それだけじゃないでしょ。まあまあそれだけじゃないですよ。ご覧いただきますけど、ポップコーンみたいでしょ今。あの腕、手のひらに乗ったんですよ。あの指先ですけど厳密に言うと一回ポーンって乗った後にもう一回飛んでったんですよね。ああ見えないんですね。乗ってないんだ、そっか。乗った瞬間放物線は見えませんでしたね。乗った瞬間映ってないですね。あの前に飛び込んだ後に指先に当たってボーンってまた飛んでったんですよ。ちょうど乗ってなかったのか。ちょっと向こう正面側の方に飛んでったんですよね、はい、残念ながら映ってませんでした。というかどこのリプレイをしているんだという話ですけども。そうですね、リプレイの無駄遣いですねこれね。高尾さんが勝って5勝2敗、勝ち越しを決めています。
札幌川の見破れて2勝5敗残念ながら負け越しとなりました。里山に一式始め。東方里山東前頭2枚目愛知県出身愛知部屋西方一式始め西前頭7枚目静岡県出身アンビック部屋。残念ですね、今皆さんが見てないんじゃちょっとね話を広げようがありませんからね。そうですね。どんだけ素晴らしいフライハイしても分かんないですから ね、はい、想像の世界になっちゃいますからね。、はい、里山2勝4敗一式始め3勝3敗です。当たってないんですよね多分。まさか海のことですか。もうそれを書いてる途中に多分飛んでったから。きっともう海のことはもうどうでもよくなったんでしょうねきっとね。多分もうどうでもいいでしょうね海はね。ね。すげえ気になるけど。いやあれですよね、もうちょっと不謹慎かもしれないけど、元号が変わった日、はい、変わるのが発表された日、4月1日、はい、で、SNS ではね、はい、新元号発表した、令和だってお昼はなってたんです、はい、夕方、まあ、少し暗くなってからの時間ですかね、夕方から夜にかけて、一気にそれがですね、ジャンヌ・ダルクに変わりましたね。そうですね。ジャンヌ・ダルク解散一色になってね、もう原稿変わるの一瞬飛んだんですよみんな。そして夜になってだいぶ深夜深い時間になってきた時にですね、今度ですね全部ねそれがねポプテピックルだった。もうみんなだからその瞬間原稿なんだっけってなるんですよ。そうですね。令和のレの字も出なかったですけどね。目まぐるしく。で今そんな状況でしょ。そうでしょうねきっとね。海のことも忘れてるんですよ。一緒にしてねえ、いろいろ情報は書き換えられます。そうですね。里山2勝4敗一式始め3勝3敗制限時間いっぱいです。よしみやって今日のお題ぶつかりました。里山が出る後ろを取りました。一式始めは苦しくなる。残している両者が土俵際です。一式始め残しています。粘る。今度は出し投げ一式始め一式始めの勝ち。ただいまの決まり手は上手出し投げで一式始めの勝ち。最後は逆転里山負け越し。いや里山後ろを取ったまでは良かったんですけどちょっと攻めすぎましたね。そこから一式始め左手で手繰り寄せはうまかったですね。よくでも真後ろまで行ったんですけど。そうですね。一式始めよく残しましたね。後ろから残してからの里山をこうパッとこう持っていくのは力強かったですね。それで、ね、寄ってきた里山を捕まえた格好になりましたね。そうですね。もう手が見えましたもんね。手ないんですけど。そうですね。一式始めが勝って4勝3敗です。里山敗れて2勝5敗三役を目指した今場所残念ながら負け越しです。高畑不動明式神残金に初南桃の海。東方高畑不動明式神残金に西前頭4枚目東京都出身ほぼピンベア。西方初南桃の海西前頭筆頭札幌市出身ハッサムベア。
小兵同士4勝2敗同士です。勝ち越しをかけての両者。あと1回席が埋まり始めているという感じの館内です。今日は8日目の中継もあります。牛乳パックで神相撲実況中継です。勝ち越しはどちらか。小兵の2人、制限時間いっぱい。よし、やっていけ。乗れ、ぶつかりました。ガチで組み合って中に入るのは桃の実。桃の実が出る。乗れ夜、土俵際もつれたが寄り切りました。初南桃の実の勝ち。ただいまの決まり手は寄り切り。寄り切って初南桃の実の勝ち。桃の海勝ち越しです。あー、最後ちょっと本当にもつれましたけど、うまく残ってましたね。中に入りましたね。これで桃の海三役の返り咲きが見えましたね。勝ち越しました。思ってますね。まあやっぱり平幕になると強さを見せますね。そうですね。ね、すぐに三役に戻れそうな星になってきた初南桃の海。残機に敗れました。3敗目、4勝3敗です。銀屏風におにぎり博多丸。東方銀屏風、東前頭筆頭、室蘭市出身室蘭部屋。西方おにぎり博多丸、東前頭4枚目、福岡県出身西原村部屋。3勝3敗同士です。ずっと電源がつけっぱだったことが判明しました。むしろイルミネーションのその結果充電が残るわけもなく、発電中ですからね、ずっとね。失敗しましたね。最近ダメですね、このイルミネーション。せっかく充電したと思ったらね、放電してたという。そうなんですね。残念ですね。その間もう取り外されますね、これ。そうですね。時期的にもね。全然輝くことなく。土俵上は3勝3敗同士。制限時間いっぱいです。よし、やっていけ。乗れ。ぶつかりました。乗れ。押し込んでいくのは銀屏風です。乗れ。中に入った博多丸。乗れ。ですが捕まえるのは銀屏風。逃がさない金屏風。流れ残す赤玉。流れですか、もう一度寄る。流れ足を中に入れて残すな赤玉。流れもう一回やるな、銀屏風。よく残す。これも残す。乗れ物盛りだった。乗れ徐々に体を入れ替えに行くのは博多丸ですが、もう一回やる。足をかけるから寄るな、銀屏風。乗れ体を入れ替える。博多丸、打っちゃる。どうだ。いや、銀屏風に軍配。銀屏風は残っています。ただいまの決まり手は寄り切り。寄り切って銀屏風の勝ち。最後は体ごと預けていました。いやー、でもおにぎり博多丸もこの土俵際の粘りは素晴らしかったですね。気合を感じましたね。もう体を横にしてこう、もう俵で踏ん張るぞっていう体勢を作りましたね。だからうまいこと銀屏風の羽からも逃れて、まあちょっと力の入りづらい角度にももう持っていったのもまあ良かったなと思いますね。足をちょうどこれ中に内掛けのような格好で残してますよね。だから踏ん張る体勢をこう作っ
作り上げて、まあ、踏ん張ってたっていうところですね。で銀屏風もこれ翼があるんで逃がさないように、そうですね、逃がさないように逃がさないようにんですけど、いい位置に持っていこうとはしたんですけども、博多丸も踏ん張る体勢がいいですね。この後体勢が変わってあの絶対上に聞こえてると思います。木田商店ハッピールームからお送りしています。あの上にはあの普通にオフィスがあります。そうですね、いつもやかましいと思われてるでしょうけど、とりわけこうくしゃみはやばいですよね、このね、結構ね、しんとしたオフィスの中でアフー言ってる人がいますからね。そうですよね。銀尾を向かって4勝3敗、おにぎり博多丸敗れて3勝4敗です。片や愛知山、愛知山東方愛知山、東前頭三枚目、愛知県出身愛知米屋。この後はジャコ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 、西方関脇ジャコジャコ、山口県出身ジャコジャコ米屋。波動ふい、愛知山3勝3敗、ジャコジャッコ2勝4敗です。今場所は関脇小結が苦戦してんですよね。そうですね、後がないジャコジャッコです。これだから来場所は三役総入れ替えの可能性までもまだありますからね。うん、その入れ替えの一人になりたいのは愛知山でしょう。3勝3敗です。土俵上制限時間いっぱいです。よしみやっていけーのぶつかりました。前に出るのは愛知山、波動砲使えるかどうか。ジャコジャッコ前に出るのは愛知山です。土俵際両者がですが、土俵際です。さあどっちが出るか。タワーレーションからの両者ですが、最後はたきでしょうか。愛知山の勝ち。ただいまの決まり手は、はたき込み、はたき込んで愛知山の勝ち。そのジャコジャッコこの波動砲の先端がついている。そうですね、本当に愛知山も体の使い方が上手くなりましたね。自分のこの丸い体を使ってますもんね。そうですね、で相手が、まあ、今の場合は滑り落ちるような格好になると、はい、ご覧いただきましょう。こういう相撲ができてくると愛知山もこれから番付も上を目指せそうですもんね。そうですね、お尻も顎もそしてつかないんですよ、下にね。そうですね、足伸びたな。愛知山ね、足が伸びたんでしょうかね。面白いだな。不思議なことがあるんですよね、金箔で金相撲会、ね、愛知山勝って4勝3敗、ジャコジャコ敗れて2勝5敗負け越しとなっています。片や陽沢スクリーム、陽沢スクリーム、東方関脇陽沢スクリーム、静岡県出身アンビックベア。またはクラーク羊が丘、クラーク羊が丘、西方小結びクラーク羊が丘、札幌市出身札幌ベア。
3勝3敗の陽沢スクリームと2勝4敗のクラーク羊が丘、まあ、三役残留をかけた2人の対戦です。お試合になるかどうか。ん、ああ、なんかそんなこともあったんですね。松竹さんから届いてますけど、もう平成29年のお話を書いてくれてますけどね。うん、とかつけてたイヤホンが落ちたりっていうことが。おお、何回だろう。そんなでも落ちてなかった気がするんですけどね。でもなんか土俵上に落ちたっていうことはあったような気がしますね。確かにね。何回だろう、うん、すみません、なんか数えてなかったんであれですけど、落ちたことはありますね、確かに、ね、でその後ヘッドセットに変えたんですね。そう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 、さあ土俵上、猫パンチか、あるいは、まあ、うっちゃる力もあります、ヨーサースクリーム。制限時間いっぱいです。よしみやって、今日は登れ、ぶつかりました、寄ってくのはヨーサーか、登れ、さあ、引き寄せて、寄るのはヨーサースクリーム、登れ、捕まえました、登れ、寄る、登れ、寄り切り、ヨーサースクリームの勝ち。ただいまの決まり手は寄り切り、寄り切ってヨーサースクリームの勝ち。これはまあ、ヨーサースクリームの形になりましたね。まあそうですね、まあクラーク石川家も押すんですけど、ヨーサースクリームも懐が深いところと、あとはちょうどクラーク石川家の伸ばした足がこうパコッとはまったんですよね。ちょうどあのアイス食べたいってなった時に、うん、アイスを握ったら最後もう離れないみたいな、パコッとはまったんすよね、その形で。勝ったのはヨーサースクリーム4勝3敗、クラーク羊が丘、敗れて2勝5敗負け越しとなっています。勝てやノルベサノリア、ノルベサノリア。東方大関ノルベサノリア、札幌出身札幌部屋。この方は東くん、東くん。西方大関東くん、札幌出身東くん部屋。大関同士の一番です。結び前、両者にとって大事な一番となります。ノルベサノリアは綱取り場所もう落とせません。東君は大関返り咲きの場所、3勝3敗負け越しは許されません。重要な、まあ、両者にとって重要な一番ですね、これ。そうですね。これはノルベサがこう押し切るのか、東君がそれを受け止めきれるのかというところですね。ちょっと最近東君の東君無双があまり見れてないので。小関になってからそうですね。そうなんですよ。なのでこうノルベサノリアが押してくるのを止められるのかどうかですよね。ノルベサノリアは6日目に西荻の山に敗れました。その影響があるかどうか、綱取り場所。もう落とせません。結び前、制限時間いっぱいです。よしみやって、今日は乗れ、ぶつかりました、少し変化したのは東くん、前に出るのはノリア、左に動いたのは東くんです、追いかけるのはノリアです。出し投げ、東くん出し投げ、そして突き放した、
送り出し東くんの勝ち、技あり。ただいまの決まり手は送り出し、送り出して東くんの勝ち。ノリア2敗。いやー、ノルベサノリアもね、よく追いかけたんですよ。よく追いかけたんですけどね、追いかけた先、東くんの魔の手が待っていましたね。強烈な出し投げでしたね。いやー、東くんも投げは見ますけど、こんなに勢いのある投げも久しぶりに見ましたね。飛んできましたね、相手が。飛んできましたからね、スッとこの辺りで、うん、飛ばされたノリア。本当なんかの柔術の師範代みたいな感じになってますからね、もうね。そうですね。ただいまの決まり手は送り出しとお伝えいたしましたが、変更いたします。ただいまの決まり手は、下手出し投げ、下手出し投げで東くんの勝ちと訂正いたします。まあ、決まったのは出し投げだったということになりますかね。まあでもよく本当にあの押しをうまくね、勢いを殺して投げていきましたね。46歳東くん4勝3敗としました。ノリアはこれは痛い黒星ですね。いやーちょっとねまあ綱取りとかっていう話もあったので、ここの一敗はなかなかしたくなかったでしょうね。この連敗というのはちょっとこれ横綱昇進には厳しい厳しい一敗になったことでしょうね。一応はご覧のようなルールです。見解としましては、番付編成員、そして、我々もそうなんですけど、横綱審議の委員としては、ノルベサノリア今場所優勝あるいはそれに準ずる成績であれば横綱でいいのではないかという見解の一致があったんですけど、2敗。苦しくなりました。難しいですね。さあ8日目以降どうなるかということになります。5勝2敗です、ノルベサノリアとなっています。さあ7日目結びの一番です。東どすこい静岡、どすこい静岡、西荻の山、西荻の山、東方横綱どすこい静岡、静岡県出身アンビックベア。西方大関西荻の山、東京都出身ユーストトゥデイベア。呼び出しは大輔、行事は海坊主。本日結びの一番であります。牛乳パックで紙相撲、サポーターズを通じて、焼きみりも室蘭様、松茸京都様、ペンゴ92様、以上の皆様のご支援を頂戴いたしております。牛乳パックで紙相撲サポーターズ、ペンゴさんがね、増額でご支援いただきましてありがとうございます。ありがとうございます。皆様のご支援により牛乳パックで紙相撲成り立っております。引き続きサポートお願いをいたします。詳しくはもう4月の限定特典出ました。はい、10周年記念の動画となりますので、1000円コース、ぜひ詳しくはそちらご覧いただくか、または8日目の中入りをご覧ください。わかるのかなそれで、ね、詳しくはになるのか逆に混乱するのかって話になりますからね。どうぞお楽しみに。
その前によかったら検索で見といてくださいそうですね、何が正しいのか情報社会ですからね3月までの限定特典、新規入会の特典は終了となりました。また何か機会がありましたらね、そういう新規入会特典なども考えられたらと思っています。でも今持ってる方はね、多分二度と作られないキーホルダーだと思いますよ、うん、将来、ね、よりレアものになるように我々も頑張らなければと思います。頑張ってからですね。社長にリクエストが来てますけどね、8日目の中入りに出る社長に関してああ、8日目のね、うん、例の社長に聞き取りやすくしてくる、うん、真っ当なご意見ですよ。聞き取れたとしても多分何言ってるか分かんないです内容もきっとね、聞き取れたとしてももっと意味分かんなくなると思いますね、きっと。さあ横綱は4勝2敗、西荻野山全勝を守れるか。どちらにとってもこれも重要な一番です。どすこい静岡はとにかく勝ってまず勝ち越しを決めなくてはなりません。7日目です、結びの一番、制限時間いっぱい、両親やって今日は殴れ、ぶつかりました、押し込むのは西荻野山、捕まえたか横綱、殴れ殴れ、下がりながらも突っ張っていくのは横綱、両者下がる、どすこい静岡、横綱どすこい静岡の勝ち。ただいまの決まり手は突き出し、突き出してどすこい静岡の勝ち、ま、横綱勝ち越しを決めています。西荻野山いっぱい、これで全勝がもしかしていなくなりました、はい、全勝がこれでいなくなりました。わふぅさっきのくしゃみか似てますねいやまんまでしょ、そうですね似てるところかご覧いただきましょう。しっかり今日は一度組み止めてからの突っ張りでした。そうですね、まあさすが西荻野山の攻略を、そうですね、よく知ってるなという横綱の相撲でしたね、はい、とりあえず勝ち越しですね。これでこれで勝ち越し、どすこい静岡5勝2敗、まあね進退かかる場所でしたけれども、うん、勝ち越しは決めています。西荻野山敗れて6勝1敗となりました。弓取り式は高尾さんであります。では館内の皆さんも一緒によいしょの掛け声をお願いします。せーの、よいしょよいしょ。優勝争い全勝がいなくなりました。この後テロップでお見せしますけれども、これはどうですかね、優勝戦線ずいぶんこれ状況変わるんじゃないですか考えましたいやでも多分やっぱいっぱいないんじゃないかなと思うんですよね。その心はその心はずいぶんここまで先までやってきましたねえ？いやだからそえ？今の何ですか？いやだから謎かけみたいな感じだ。謎かけになってました今。なってないですね。なってないでしょ。いやあれなんですよ。何々とかけての部分がなかったから。ないでしょ。なかったから、うん、謎かけ見たくしたかったけどかけてるとこないからどうしようかなと思ったんですよね。で見切り発車した。そうそう見切り発車したんですね。止まれない見切り発車しましたね。ねえ、ただこれいっぱいで 3人ですか、2人ですね、西荻野山と小幌中行くまんばち、うん、2人がいっぱいで並んだという状況ですが、それでもいっぱい、そうだと思いますけどね、その心は8日目で会いましょういやまあ悪くないですよ。そうですね。かけてる部分が何かによりますからね。
応成り立ってたと思うんですよ。それではよく会いましょう。でこちらご覧いただいて2敗勢まで優勝戦線となればかなり星一つ差は人数がまだいるという展開になります。ということで8日目にお会いしましょう。実況私山田大輔、そして解説行事叩き役は海坊主でお送りしました。どんな展開になるのか、ちょうど少し暗くなり始めている北海道札幌からこの辺り、あ、 雲が出てきましたね。そうですね、この時間気温もここから下がっていくことでしょう。北海道札幌からお送りしてまいりました8日目、引き続きどうぞご期待ください。この辺りで失礼します。大切なのはお互いを思い続けること。